今日は今からジャカルタですけども、今日は成田です。羽田行きがめっちゃ高かったんで、今日は行き帰りが成田アナ。ジャカルタまでの LCC はないんで普通のに行きます。今日は久々成田から、久々でもないか、通常羽田ですけど、ジャカルタも成田、成田はほとんど来ないですからね。またチケットなくしました。またチケットなくしたことはあったけど、いや、ないかな。乗り過ごしたことはまあ結構あるんだけども、そうだな、今チケットなくしました。さっきまであったのにね。早めにカウンターに行ってチケットを再発行。カプセルホテルオールドバタビア、なかなかいい感じ、とってもいい感じです。素敵な感じですね。ここもバックパッカーズホステル、コタンも良かったですけどね、ちょっと遠い。こっちはもっと市内に近い。今までのサウスジャカルタも良かったけど、ちょっと遠いんですよね今のホテルより。